ね、彼氏の家から彼氏の T シャツ着て出てきちゃったのです。はい。お久しぶりです。今日のくしゃみです。久しぶりすぎて楽しいや。それでは今日もどっちが先にくしゃみが出るか聞いていきたいと思います。聞いていきたい。対決したいと思います。それでは行ってみましょう。いい？風邪ひいてる？さあ、それでは行ってます。行きます。行きます。ゼロ。汗かいて。ダメだ。どうもありがとうございました。バイバイ。